道民大好きセイコーマート。北海道はでっかい道やな。お疲れ様。しーくんゴンゴン歩いたね。しーくん
くん、気になるね、みんなの匂いがあるからね。しーくん、そっち行かない、行かないよ、戻っといで。骨付きザンギ、だよね。美味しそう。野菜でお腹いっぱいにしてくださいぐらいの勢いで野菜がすごいね。米と野菜でなんとかしのいでみたいな。しゃぶしゃぶできる。いいね。大丈夫そうだね。燃えてるね。
んと燃えるもんだね。わかんない。でも上に炎伸びてってるから空気はそれ煙突ついてる。うん、こっちに逆流してこないからいいんじゃない？あ、お父さん何してる？しました。おっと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 。なんか今日積極的に動いてるね。足引っかかった。グーって言ってるけど。なんかそんな開けられないんだよ。いいよ。寝ても。あそこ入る？ケージ。サークル入っちゃう？どうする？入りませんかね。宮尾さん気をつけないとビール倒されるからね。